ユニゴライフの愛です。今日はポルシェ正規ディーラーさん、ポルシェセンター広島さんに遊びに来ています。この後新型の体感ターボの試乗に行ってきます。とっても楽しみにしていました。それでは行ってきます。それではね、体感の試乗に行ってきます。わかりますね。え、ギアチェンジがこのねセンターパネルの隣だとちょっとね、あの 手癖が間違えちゃう手が噛んでますよ、ね、そうここなんだけど、ついねここをね触ってしまいます。あとこれ気づいたんですけど、あのブレーキのねホールド機能があってすごい嬉しかった。他の車種だとステアリングの
このね横の方についているものだったり、それかあの電子制御で普通にホールド機能があるパターン、まあ、BMW の Z4 とかそうなんですけど、あのここの部分をねあの触ってオンオフでホールドするパターンのもあります。このタイカンの場合はメルセデスと同様にブレーキの部分をもう一回ね強く押すことでホールド機能がかかります。私ねこのホールド機能がすごい好きで、あの足でホールドした方が滑らかにねあのブレーキがかかるので好きです。電子制御でね止まるホールドのやつはやっぱカックンカックンして酔ったりね気持ち悪くなります。これねすごいね私の中ではねかなりねあの好感持てます。ありがとうございます。嬉しいよかったよかった。やっぱりねあの長い渋滞の時とかこの機能があるとね本当にねとっても便利です。日本車にはこの機能がついてるものってねなかなかないんですけれども、会社はね結構このねホールド機能がついてるものがね多くあります。前回パナメーラの時に試してみた普通のねモード、ポルシェではねノーマルモードっていうみたいなんですけれども、ノーマルモードでアクセルを踏んだ場合と S プラスでねアクセルを踏んだ場合とでねエンジン音を比較してみました。で今回は体感なので電気自動車なのでね踏み比べてみようと思うんですけれども、今ね一瞬踏んでみたんですけど、停止中にアクセルを踏んでも音はね鳴りません。で実際にちょっとね降りてみて走行して外からね動画撮っていきたいと思います。ありました。最初は電気自動車だから、やっぱりエンジン音がないっていうところにね満足いくのかなって思ったんですけど、私がねそもそもねエンジンがねボーンって鳴る車がね大好きなので、そこに対してね満足いけるね何かがあるのかなって、先進の何かがね物足りないところがね満たしてくれる車なのかなって思ってたところに、ね、e スポーツサウンドっていうねあのモードがあって、それに切り替えるとあたかもねエンジン音を吹かして出してるようなね演出してくれるっていうね機能がついてます。それにすると先進的な電気の音が鳴る、なんか未来に行ったようなそんなようなね、音がね、埋まってくれます。それにしたらね、本当にね、ワクワクしてね、運転がね、とっても楽しかったです。楽しんでもらえて、嬉しいです。やっぱりね、ポルシェって言えば、どうしてもエンジンの音ですよね、元気な音っていうのが、皆さん、印象としてあると思うんですけど、これからの新しい時代に向けた、お車を皆様にね、体感していただきたいっていうのが、体感を体感するでしょそこはですね、たまたまです、今たまたまです。ただ本当にね、
今まで私自身もですね、未体感、未体験ですねのお車ですので、ぜひ皆様一度ね、実際に試してもらって、そうですね、ぜひね試乗に来ていただきたいです。本当にねポルシェちょっとでもね体感のことを気になる方はお近く の, あのポルシェセンターの方に行かれるか、もしくはね広島のねご近所さんだったらポルシェセンター広島さんにぜひご来店ください。でちなみに体感はすごく人気で、週末はね特にご予約がないと試乗できない状況にありますので、よかったらね気軽にねご一報お電話してみてください。乗ってね全然イメージ変わったので、皆様にもねぜひ体験していただきたいです。こちらの方をねいただいて接続していきたいと思います。新型の体感すごいね早い段階でね試乗させていただきました。本当にねありがとうございました。じゃあこそありがとうございました。今回もご視聴ありがとうございます。高評価とチャンネル登録で応援お願いいたします。また見てね、バイバーイ。じゃあね、今日のおまけ動画の最後のねディーラーギャグもポルシェのねディーラーさんがね頑張って考えてくれたので聞いていこうかなって思います。これはやっぱり無茶ぶりかね。今日はですね大丈夫です。前回の経験がございますので。前回ね本当ねポルシェマスプレゼントでね結構ね皆さん好評でね、コメント欄とかツイッターの方でね賑わいました。恐れ入ります。まあ、今日はですね、私どもの、まあ、感想も含めてお伝えしたいと思うんですけれども、まあ、重複いたしますが、やはり皆様にねこの新しいポルシェの、魂を実際に体験していただきたいと、体感ですが、まあ、体験していただきたいと思っております。例えて言うならば、薬師丸ひろ子さんも体感と言ってしまうほど衝撃が走ると思います。ありがとうございます。わかる人はわかるじゃないですか。これはねちょっと年齢が上の方じゃないとわからないかもしれない。わかると思います。これぜひねコメントを。じゃあねこの何薬師丸ひろ子の体感パロディ、パロディがね分かる人はコメント欄にね書いて私に教えてください。本日もありがとうございました。ありがとうございました。